ちがスーパーレプリカです。アイドルになろうと思ったのは、アイドルが好きで、好きなアイドルさんがいて、その人に追いつきたいというか、同業者だって認められたいなみたいな、同じステージに立ちたいなって思ってアイドル目指しました。ラストアイドルさんの小沢あゆみさんです。あゆみちゃんに認められるにはどうしたらいいんだろうみたいなことを考え出して、自分もアイドルになってあゆみちゃんと同じステージに立ちたいなと思って、それでアイドルやりたいなって、で今ここにっていう感じです。結構アイドルってパフォーマンスとかもそうだけど、アイドル欲みたいなものが求められてるじゃないですか。なんかそのアイドル欲もパフォーマンス欲もどっちも兼ね備えてるアイドルみたいな、文武両道じゃないですけど、全部できる人になりたいですね。そもそも自分を出すっていうのが苦手だったので、自己肯定感がすごい低いんですね。なのでどうしてもよしこれいいって思って出しても消しちゃうんですよね、ちょっと嫌になっちゃって。でやっぱり出すまででもこれはどうかなこれはどうかなっていっぱい考えちゃって、結局なんかうまくいかなくて挫折するってことが多かったんですよ。自分のことを好きになりたいですね、やっぱりそこは。小学校の4年、あ、5年か、5年の時からなりたいって思ってた、まあ、途中で諦めた時もあったけど、その世界に行きたいっていうのっていうことしか考えてなかったです。最初は AKB モデルさんを見て、で途中で松井玲奈さんが出てきたのを初めて見た時に、松井玲奈さんがすごいかっこよくて、それでなりたいって思いました。なんかあれってキラキラ笑って全力で歌って踊るっていうのに、なんか理由もとかも何もなしに惹かれてったのでですね。アイドルってもう全部見られるじゃないですか。歌と踊りも見られるし、でもこうキャラクターとかも見られるし、見た目も見られるし、なんか何喋るかとかもずっと見られてるし、本人自体が作品みたいな、本人自体が商品みたいな感じだと思ってるんですけど、だからなんかその生き方を見せてくれるみたいな存在です、私にとってアイドルは。この人たちが頑張ってるから私も頑張ろうとか、そういう風に思わせてくれる。この人たちの次のライブに行きたいからもうちょっと頑張ろうとか、明日も生きるぞみたいな、そういう本当人生自体を支えてくれる存在です。私がアイドル始める前にアイドルって調べたんですよ。で偶像って出たんですよ。神的存在として表されてて、それ調べると、あ、アイドルって神的存在なんだと思って、そういう風にこう高い存在であるから、それに満ちないと、達してないといけないんだって思って、難しいですねとそういう存在であらなきゃいけないんですけど、まあ、自分はなんか元気とか笑顔とか勇気を与える仕事、そういうのが好きなので、人のために、自分のためより人のためにしか頑張れないところがあって、誰かのためにとか、ファンの人のためにとか、家族が喜んでくれるからとか、まあ、そういうモチベがあるので、そういう仕事につけてアイドルというのは素敵だなって思いますね。でもその研究生グループとして新しくこういう形でアイドルをもう一度させていただくことになって、自分が本当になんかやりたいこと、楽しいと思うことを突き詰めた方が楽しいしやれるって思ったので、早くステージに立ちたいです私のこう最終目標点、最終地点はカメラマンとアイドルを両立することなので、
普段撮影してる時めっちゃかっこいいのにステージ立ったらこんなキラキラしてんだみたいな、私の望むアイドル像はそこですね。なんか撮影してる時って普段髪の毛薄ポニテールしてたりとか、白 T にスキニーとか、そういうなんか結構めちゃくちゃシンプルな格好してたりとか、アイドルの時はきらびやかに、他の人が見たらすごいキラキラしてるねって思われるような、届きそうで届かないみたいなアイドルになりたいですね。週末にも会いに来ていただける、平日にも会いに来ていただける、みんなの心の実家になれればと思います。もともとアイドルとカメラマンの両立っていうのを私の中の目標として夢として掲げてたので、それの第一弾がメンバーを取るっていうのが結構なんか前日はプレッシャーだったんですけど、まあ、聞いた時はすごい嬉しかったですし、なんかこの子たちの魅力をいかに自分が引き出せるかっていうのは昨日の撮影でかなり気をつけてやりました。あ、この子ってこういう角度がすごい可愛いんだとか、この角度ちょっと雰囲気変わるんだとか、新たな発見があったのが結構面白かったです。しばらくで一番いい。あ、そう。しばらくで一番いい。オッケー。オッケー。オッケーです。はい。いいね。やっと緊張してきました。今日レッスンに来る途中の道で、あ、今日寝て明日寝たらデビューだって思って、なんかあっという間過ぎちゃったっていうか、体感的にはすごい早かったんですけど、まあ期間ももちろん短いけど、なんか実感が追いつくのが遅かったので、あとは自分の実力を出すだけかなと思います。もともと知ってる曲だからこそこう歌詞の意味を調べたりとか、なんかここ表現薄いなっていうところを言葉の意味を調べてこう表現につなげていくのを今は重点的にやってます。怖いです。なんかだんだんそういうなんか本番みたいなのが近づいてくると直前で怖くなる人なんで、急になんで今も結構、焦ってもしょうがないけど、ちょっと多分焦りが出てます。自信のなさが今こういう時にで、なんかあだとして出てきちゃうから、そう、うまくいくかなっていう、単純になんかそれが今、楽しみだけど、楽しみも全然あるけど、もうそっちの方がちょっと大きいです。すごいドキドキしてます。本当にもう本当に間近なんで、あ、もう早かったなっていう、準備期間すごい早かったように感じて、その期間の中でどれだけ人前でちゃんと見せれるものになったかっていうのはすごいドキドキしてます。なんか夢とか出てきますね。寝てる時とかもなんか初ライブの
夢見たりとか、ダンスレッスンしてる夢とか、なんかちょいちょい見てますね。その夢はめっちゃいい感じで、なんか舞台上でみんなが目合わせて、いけるねみたいな感じにしてる夢だったんで、まさ夢だといいなって思いました。なんかだんだん不安になってきました、逆に。大丈夫かなみたいな。でもなんか、いろいろ考えてて、寝る前とか布団に入りながら、大丈夫かなってずっと考えてたんですけど、自分の好きなアイドルさんもね、小沢あゆみさんって言うんですけど、もうなんか完璧な状態でステージに立ってるわけではないのかなと思って、常に。じゃあもう今できる限界がいるしかないなって思います。すっごい緊張してます。緊張と同時に楽しみだし、早くステージに立ちたいっていう気持ち、そわそわとワクワク、ドキドキが重なって落ち着きがないですね、家だと一人で。そうです。でもやってやるぞっていう気持ちです。寝てる時もずっとこう踊りがな、あ、もうずっと曲が流れてるんです、頭の中で。で、あのダンスする時にこういう表情とか、なんかいろんなことを想像してるから、寝るまでがそう夢にも出てきます。英語での初めてのライブは、まあ、みんなが初めてだったりして、ほんと人前に立って踊って歌うっていうのはもう初めてだったんで、本当に想像つかなかったんですけど、なんか初めてのことをする緊張で、今回は私以外はみんな多分初めてだと思うんですけど、ステージ立つの今までやってきたから、それを超えなきゃいけないとか、自分の今までのパフォーマンスをとか、期待とか楽しみにしてくださってる方に答えなきゃいけないっていう緊張しているから、なんか違う緊張がありますね。でもいろんな曲を覚えて、いろんな表情とかパフォーマンスを見せられたらいいなと思ってます。まあ、デビュー一発目、そしてこれからいろんなアイドルさんとも対バンの予定も決まってるんで、なんかこう気になった方とかの、なんだろう、歌い方とかパフォーマンスをこう盗んで自分流にアレンジできるように、なってほしいなと思います。あとはもうスーパーレプリカという名をたくさん、いろんな人に広めていってください。